はい、皆さんこんにちは、コサカルでございます。今日の昼枠もドラクエ3続きをやることにしました。ではではやっていこうと思います。冒険を始める。さあ、オートセーブからの再開で大丈夫かな。はい、アリア班に戻ってきたところですね。さあ、昨日はオーブ集めが結構はかどりまして、あと何個だったかな。道具、大事なもの、並び順、レッドオーブ12345個取れたので、あと2つですね。さあ、何やれって言われてたかというと、大地の剣と火たげる山を探そうということで、昨日愛の思い出を確か取ったはずなので、それがね、使えるところがあったと思うんですよ。そこに行きたいのだが、もう丸ついてるな。あそこまで行けということなので、旅の扉の祠よりは浅瀬の祠の方が近いか。そのまま行けるかちょっと分かんないけど、しまった。せっかくメダル持ってたからメダル王子のとこ行けばよかったかな。さあ、思い出をちょっとお渡ししてこようかしら。一向に私ここでね地図を出し方を覚えてないんだけどね、見れるもんだったのかしらね。さあ、今日も大王イカさん、そういえば全然転職してないなということに気がつきましてね。いやー、どのタイミングで転職しようと思いながら、もうレベルいくつや、レベル30まで来ちゃってるんだよね。やるんだったらね、多分やっとかないとっていうタイミングでもある気がするけれども、もうちょっと空飛べるようになってからとかの方がいいのかなと悩みどころ。あれ、ここで大丈夫か。ちょっと待ってよ。下だね、ここの下だ。さあ、ここの間、はい、あれ、なんか祠あるの。あれはあれでなんか行かないといけなさそう。バシルラ困るな。飛ばさないでいただけます、うちの仲間をね。はい、ヘルコンドルは倒せました。なんかここにあるね。降りましょうか。なんだこれ。旅のものとは珍しい。こんなところに何の用じゃな。あなたどなた？良い目をしておる。ほう。昔をともしたあのお方を思い出すようじゃ。誰でしょう。あ、オルテガ様、その兜ですが。お仲間でしたか。お主に手入れをしてもらってきたが、いよいよ限界が来たかもしれん。オルテガ様やった。大切な兜だったのだが。てんてんてん。今の時代にもブルーメタルが残っていればよかったのですが。ブルーメタルとは？我らドワーフ族に伝わる幻の鉱石の名です。その石で鍛えられた防具は決して壊れることはないと言われております。ほうほう。青く輝く、それは美しい石だったとか。時間こもってる。今ではその鍛錬の技だけが残るのみです。一応技術はつながれてるんですね。そのような鉱石か。すみませぬ。ただの夢物語を。いや、いい話を聞かせてもらった。失われた青き石、心躍るではないか。オルテガ様、ロマンを感じてしまった。誰しもが夢を見るものだ。俺もこの兜を身につけていると、旅を終えた後の世界を夢に見る。平和なアリア藩を取り戻し、妻と子のもとへ生きて帰る。そんな夢だ。父ちゃん。そしていつか大きくなったあいつにこの兜を。あら、父ちゃん、修復できたんかな。その方は一人で旅を続けられた果てに亡くなったと聞いておる。そなたらはくれぐれも気をつけるのじゃぞ。しかし
わしは今でも信じておるのじゃ。ほうあのお方は絶対に生きていると。ほうほう。どこかしらで会えるのだろうか。にゃーにゃー。はいはいって言ったら、ではここから南4つの岩山の真ん中を調べてみてください。にゃー。ここから南4つの岩山の真ん中。家は何だったんだい。情報が聞きたいかみたいなこと言うてたのかい君。種ありがたい。家やってみたいけど、でもはいと言った手前もう一回話しかけるのもちょっとなんか気が引ける。にゃー。こっちの猫さんは特に何にも言わない。いきなり話しかけられた猫さん怖い。ここから南か。結構下まで行かなあかんですか。まあ一回行ってみるか。ちょっと船ね、もう一回取るの大変かもしらんけど。爆弾はいる。メガンテやらないでね。あれ、マジックポイントまたないなまた忘れてるな。あれ、なんか全然死なない。やばいぞ多分。大丈夫か。メガンテが怖すぎる。命の石が砕け散ってしまった。一回死にましたね。あ、くれるんだ。ありがとう。一個なくなったと思ったけれども、なんとか。誰の命の石使ったんだろうな。やばい、マジックポイントないまんま来ちゃった。どこだ、石4つある場所。怖い怖いぞ。どっかで回復していきたいけどな。爆弾は怖い。大丈夫かな。一匹はいけた。いやー、ちょっと怪しいですね。技使った方が良かったかな。様子見でしたね。ちょっと特技使おう。よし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 。怖い。死にかけるとね、いろいろありますからね、爆弾岩さんというものは。あ、なんかあった。さあ、4つの石の間って言ってたな。上手のは倒せるんだけどね。マシルーラも困るな。このギリギリのヒットポイントになったぐらいの時に畳みかけないとですね、本当に怖い怖い。一匹はよし、もう一匹ははい。いや、ギリギリ削れなそうだな。いけるかな。危ない、やばい。先に切らせて、ああよかった。ちょっとさっきのメガンテがちょっとだいぶと怖い。さあ、石1個あったね。4
つの石の真ん中、4つの石の真ん中。敵がいっぱいいるよ。飛べるようになってから来た方が良かったかな、もしかしたら。それか今ちょっとエンカウント少なめにして探索するか。もう爆弾岩が怖すぎる。怖い。まだ死なない。間に合った。大丈夫かな。やばいやばい。もったいない。命の石が削られていく。でも必ず命の石もらえるんかなこれ。そんな感じですね、今の感じだと。持ってないの誰だ今。命の石2つある。みそぎ1個かな。望月千一さんこんにちは。やられましたよ、もうメガンテ。命の石をね一応ね持っていてね、で多分メガンテ使ったらもらえる仕様なのかな、もしかしたらこの感じやと。エリカが1個ずつ削られてるかな。怪しいですね。道具袋、命の石何個ある。2つか。まずみそぎ1個しかない。はい。で、これも渡すエリカかな。はい。もう1個欲しいところですね。守りの種は誰にしよう。この輪でいいかな。スタミナはどうしようかな。エリカでいいかな。はい。で種類順、あとラックか。これみんな意外と運がいいな、そういえば。命の木の実。はい。で負けたらあかん気づいてなかった。この本もらえてたんやな。悲しい物語わんぱく辞典。ちゃんと今性格ってどこで見れたっけ。強さで見れたっけ。みんなセクシーギャルだよね。違う、力自慢切れ者命知らずか。そうか、私セクシーギャルか。この辺り変えないといけなかったような気もするけど、どうかな。まあいっか。戦歴なんてあるの。どうしようかな。ここの猫さんに教えてもらったやつ取りに行くよりローレライみたいなとこ行きたいような気がしてきてしまった。ちょっと一回ね戻ります。ここまで行こうと思って丸つけてたけど、幽霊船はもう行った。回復したいので、そうだ、なんで私はアリア藩に行った時にメダルの館飛べるの。ちょっとメダルの館行こう。メダル渡してこようと思ったのにさっき忘れてたんだよな。大したものもらえないとは思うんだが。こんにちは。持ってきたよ、27枚。はい、インテリメガネ持ってたと思うんだよね。次はハヤテのリングか。そうか、なるほど。30枚ね。復活の杖は欲しいな。あと3枚か。どっかにないかな。復活の杖は欲しいね。そんなに死んだらもう負け戦な気がしないでもないけど。さあ、アリア藩に帰ってたのにさっき寝忘れたので一回実家に帰らせていただきます言い方よ。よいしょ。ただいま。なんかオルテガの父ちゃんとなんか一緒におったドワーフに会ったで。お母ちゃんありがとう。すやー。
はい、できます。でもう一回戻るか。ちょっとメインストーリー進めたいので、せっかくなのでレベル足りんくなったらね、待った、まあいいか。ドワーフの祠の方が近かったね。よいしょ、戻って、さあもう一回行きましょう。寄り道したらちょっとえらい遠かったので、なんか飛べるものを手に入れてからその辺りの探索はやりたい。ちょい上、しびれクラゲ、いいですね。だいぶ強くなりましたね。なんかレベル上げてしまうと転職の時にレベルが0になるのがちょっとほんまにどうしようってなるな。さて下へ行ってボス戦なのかな、次って覚えてないな。さあガニラスたちを潰して、てっててってってって、さあこっちへ行けと言って、お宝欲しい。たまにめっちゃ強い武器出てくる。強くなくても売ればよい。いいですね。薬草はなんぼあってもええですからね。さあ下行ってガメゴンさん防御してる。よし、オッケー。さあ進みましょう。どこ？ここ？出ましたね。わあ綺麗。我々乗った船がどこからともなく悲しげな歌声が聞こえてくる。だが私は愛の思い出を持っている。愛の思い出が一人でに動き出した。どんな感じになるんだろう。オリビア、そこにいるのか。いきなりのボイス。あなたをずっと待っていたわ。来てくれてありがとう。来てくれてありがとオリビア、まさか君も。そう、まさか君も死んでます。ヤシロさんもこんにちは。そばにいてあげられなくてごめん。でももう君を離さない。来てくれてありがとう。色ついた。ジェンケスさんもこんにちは。これからはずっと一緒にいよう。いいお話。ありがとう。喜んでいただけたようだ。よかったよかったね。改めましてヤシロさん、そしてチェンケツさん、ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。 We are here ね、来てくれてありがとう。今日もねドラクエ3の続きをやり始めました。さあここでね、愛の思い出なかったら追い返されてたところが通れるようになりまして、みんなも水分取ってね。ハイドレートもありがとう。いただきます。
よかったね、お二人とも幸せに成仏できたようでね。ハートもありがとうございます。この辺になんかお宝ある。いや豪華になってたね、今のイベント。なんかもうむしろあれが主人公でもうお話終わりですって言ってもおかしくないぐらいのなんかキラキラ感がありましたね。サブイベントのキャラにしては。よいしょ。さあここに何があるのだね。祠の牢獄。これは喋れる魂かい？こんにちは。ここは寂しい祠の牢獄。そんだけかい。ここはアリア藩の村だよみたいな。はあ、死にきれん。未練が尽きぬ。あれ消えたやん。未練が尽きたのかしら。どこ行ったんよ。カシャーン。私はもう最後の鍵を持っております。どこでも開けられちゃうんだからね。いいですね。愛の思い出は思い出っていうギャグを言ったせいでまた船が押し戻されるという4コマのネタが昔ありましてですね。なんかさこの辺りってさ4コマ漫画道場ってありませんでした？なんかそれいっぱい、それで何冊かいっぱいあったよね。そしてニーナオさん、コウサカルさん、ガンマです。ありがとうありがとう。ウェルカム。ゆっくりしてってね。開いたらいきなり死体が映っていました。返事ないかな。はい、テンプレでございますね。はい、なんか未練があるっていう人というか魂があったんやが、なんか消えてったんだけど未練はなくなったんかな。カシャーン。落ちたりしませんか？特に何もないんですか？こっちはないんですね。さあこっち行ったらさっきの魂おるんかな。30日に柴田亜美先生が書いた4コマネタの総集編が発売されます。なんか覚えがあるな。いやーもうその頃のドラクエの漫画系のやつだいぶ忘れちゃってるだろうな。はいはい。結局レモンの蜂蜜漬け作ったら蜂蜜1瓶ね、1本瓶いってしまいましたもん。いや使い切るよね。作ろうと思ったらもうその蜂蜜瓶はもうそれ専用にしやなあかんぐらいね。私最近蜂蜜ポリタンで買ってますよ。なんだってもう喉がやっぱり商売道具でございますから、もう何かあった時に蜂蜜ないと困るから、蜂蜜はね常備してるんですけど、あれ何グラム入ってんのかな。そうポリタンで蜂蜜、海外産のやつでそれを容器に詰め替えてね使ってます。ウクライナ産の蜂蜜だったかな。美味しいですよ。蜂蜜高いから、そう蜂蜜高いじゃん。そうだからなんかまとめ買いできへんかなと思って、何キロのやつ買ってるのかな。ちょっと見てみよう。いつも買ってる蜂蜜、アマゾンさんでチラ見もうだから蜂蜜は絶対に切らさないようにしてます。どれだ。最近また買ったからすぐ出てくるはず。あった2キロだ。蜂蜜2キロのポリタンで買ってます腐らないからねそう魚の目とか盛りそばとかですもんね。何のあれだあれかな。あれ4コマ漫画道場と関係あったかしら。なんかあれだかわからんようになってる。いたこの未練がなんとかって言ってた人。息子は我が友オルテガオルテガ約束をすまない。なんだハイデリンか記憶か。互いに手加減はなしだ。いざ。
サイモンさんの魂だったんですね。なかなかやるな、アリア藩の戦士よ。私を一騎打ちでここまで追い詰めたのはお前が初めてだ。お前こそやるではないか、サマン王様の剣士。いや、我が友サイモンよ。勝手に友達になっちゃった。消えた先に何が？何もないのかい、もしかして。4ゴールド、4ゴールドのために私ここに来たの？サマーオサ行かなあかんの？あ、こっちなんかあるらしい。あ、これが本体？どうか許してくれ、我が友オルテガよ。なんだなんだ。誓いを果たせず無力な私を。なんだなんだ。何を誓ったんや。え、なんか嫌な色になったな。ふむ、こうも頻繁に魔物に襲われるとは、すっかり目をつけられたな。サマン王座に戻るのは控えた方がいいかもしれん。ああ、狙われてんのか。確かにこれ以上人々を巻き込むわけにはいかないか。二人でいるとどうしても痕跡を大きく残してしまう。一旦二手に分かれ追っ手を巻こう。いいのか。追っ手を巻こうとすれば大陸を出る必要も出てくるだろう。しばらく家族と会えなくなるぞ。すまない。何、謝る必要はない。近頃町の様子が何やらきな臭い。しばらく身を隠し奴らの出方を伺おうと考えていたのだ。ほう、分かった。俺も長旅の支度を整えるとしよう。いつか必ず反撃の時は来る。その時はお前のもとに駆けつけると、このガイアの剣に誓おう。ガイアの剣落ちてるのかな。オルテガという名を聞きつけて魔物どもが次々に現れる。この名前すらも捨てねばならんか。ここで解明するのかしら。特にしない。どうか私の剣を平和のために役立ててくれ。オルテガよ、頼む。ガイアの剣を火山に投げ入れるのだ。めっちゃ具体的な指示きた。さあ、ここにあるのは、よく見ると屍が横たわる寝床の下に何か隠されているようだ。小盛は床を調べた。なんとガイアの剣を手に入れた。いいですね。はい、ありがとうございます。イベントアイテムでございます。成仏できますか？はい。あ、新潟さんおやすみなさい。あ、今ガイアの剣をね、託してくださった方ですか？安らかに安らかに。いやいや生きてください。ニコタコさんウェルカム、来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。そして配信もお疲れ様でございました。本当に寝る前かもしれないですね。ね、ゆっくりお過ごしくださいませ。キングダムハーツお疲れ様でございます。この魂はもう話しかけられやんの？あ、指示をちゃんと残してよ。結局消えへんやん。じゃあ君、ガイアの剣を火山に投げ入れるのだ。忘れた人のためのあれですね、遺言ですね。さあ、ガイアの剣放り込んでくるか。じゃあ言われたからね。さあ、どこだい？あそこにはどうやって行くのだね、これ。あ、そしてポーニョさん入った。
職するタイミングを逸した小盛だよ私がみたいゆっくりしてってね。これいつ転職したらええんや。ずっと戦い続くやん。ちょっともう今日の夜こそこそと誰か転職させたろうかな。とりあえずでも配信中はストーリーを進めたいので、レベル足りんくなったらちょっとレベリングしますが、そうオーブ終盤でございます。あと2つ。あれどこや。あちらはどのあたりですか。ほこらの牢獄、ここ、ランシールからよりもラーがこっちでしょ。これなんかカーソルじゃなくて違うので動かせるといいなという気持ち。ピラミッド、ノルド、アッサラームからが近いかなと思っているね。できれば確かに一応ねネタバレなしの方がありがたいけど、一応ね3自体は3度目です。はい。でもねつるっと忘れてるのでね、もうコサカルの脳にはねちょっとあまりね記憶が刻まれてないのでね。そうよいしょ。ただHD2D 版で追加されてるものもちょいちょいあるからね、多分エンディングとかは違うはず。ちょっとだけね今後のワンツーとかにつながるような要素だったりとかね入ってたりとかするの。かしこまりました。ご配慮助かる。ハートもありがとう。そんなんでございます。いつもねピン止めのためのメッセージを書くのを忘れてしまう。全然覚えてないな。自分のキャラクターで転職させた覚えあんまないよな。それが売りなのに。まあでもしないときつそうな気もするからね。してるんだろうけどね。私まさか3回手出して3回とも全クリしてないのかな。そんなことないと思うんやけどな。でも全然記憶になく。そんなんあったねみたいな。ただ攻略本はめっちゃ好きでね、なんだ愛の思い出の形だったりとか。死ぬ。大丈夫かな。なんか毒牙の粉の攻略本の絵みたいな、なんかそういうのを思い出せるんだけど、そういえばなんか黒胡椒好きな人おったなみたいなのとか。死にそうやな。大丈夫かな。死ぬね。さすがに回復してあげるかさすがにギリギリすぎるやろ。みそぎちゃんかな。ここで防御してるからね。ちょっとホノリンが死にそうだな。ほい。まだ防御してるかこれ。入ってるね。よし。火炎がやばい。よかった。なんかいきなりの大ピンチ。カメゴン別に普通に戦ってたけどね。夜だからかあんま関係ないかい。よいしょ。はい。さあ投げ入れるのはどこですか。下で大丈夫ですか。この辺でいいですか。ナーショさんこんにちは。ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。またオーブ集めのね続きをやっておりますが、やったあと2つぐらいになりまして、今メインイベントのねネクロゴント火山なんて名前だったね。はい、火山のところに来たところでございます。ここってボスいるんかな。山登りってこうだよね。まっすぐ行かれへんのよね。こうギザギザ行かなあかんっていう、このそしてどんどん酸素が薄くなっていくやつ。なんかある。もうここに投げ入れるの早ない？もうこれでいいの？うわー熱そう。コサカルは下を覗き込んだ。火口には溢れそうなほどマグマが溜まっているのが見える。ガイアの剣を火口に投げ込みますか。はい、投げろって言われたしね。なんでか知らんけど。なんだお前は。なんだその言い方は。バレたんかなこれ。人間がここに来るなんて
何年ぶりだろう。レブナント、こんな人おったっけ？何を企んでいるか知らんが、俺が火山を守っている限り守っている。おかしなことはできんぞ。ほう。その面を見ていると、前にマグマに突き落としてやったあの人間を思い出す。余計なこと言い始めましたね。お前を葬り去ってマラモス様に再び褒美を頂戴するとしようか。マグマに焼かれて消し炭になるがいい。どっちかっていうとあなたの口からの火ではこんなんだったっけ？この人あんまり覚えがないな。レブナントさんです。作戦命大事に君は命令させろ。はい。でどうしよっかな。どうしよっかな。ちょっと今のレベルで通用するかあんまりわからんので、とりあえずはいつも通りスクルト。パラモスじゃないよこれ。なんかレブナントって人ですね。パラモス様の手下なのかなね。どこが新要素なのかちょっとあんまりパッと。あー、戦っちゃった。もったいない。私はこのまんまでよくってバイケルト私間に合ってるよね。次ガンガン使うな。結構マジックポイントがカツカツか。戦う特技呪文どのくらい防御しといた方がいいのか分かんないけど2回打っといた方がいいのかな。魔法ダメージがきついか。いいですね。私はひたすらに多分攻撃しとかないともったいないのでどうしようかな。みそぎちゃんに打っといた方がいいかな。正直エリカを転職させるはありだと思うんだよな。戦う特技瞑想。また間違えたもったいない。私は瞑想で回復できる女。3回攻撃ぐらいしてくるのかこれ。戦う呪文ベホイミエリカ呪文作ると麻痺が結構大変そうだね。結構ビリビリしてるな。これはアクセサリーをつけてきた方が良かったのかな。特技が封じられている呪文違うこれはホノリンしか動けないんだ。どうしよっかな。ってことは道具やばい薬草1個もないよ。封じの杖使ってみようかな。なんかもったいない気もするけど一回使ってみよう。いけたか。それはありがたい。まだ麻痺ってるな。どうしよう。戦う呪文もうちょっと頑張ってもらうしかないな。魔法トーン聞いたのはありがたいね。一ターンだけか。でも今の一ターンはグッジョブですね。戦う呪文でホイミどうしようかな。エリカかな。呪文一応打っとくか。ま
まあまあですかね。はやぶさ切り。どうしようかな。この人魔法打ってる暇あるかな。悩むとこ。一発ぐらいいけるか。やばい。魔法が結構痛いですね。呪文、どっち行こう。呪文、はい。死んだか。これ困ったな。一回再戦した方が良さそうだがしかし戦う道具もうちょっと回復に回ってた方が良かったかな。まあどうせ死ぬのであれば一人ずつどうしようかな。はい。結構効くな。結構効くな。マジか。戦う道具。これ世界中で回復してもマジックポイントはダメなんだよね。エリカ。これでどうしようかな。呪文じゃない。ずっと魔法陣の杖使ってるか。じゃあ死んだ。死んだ。これは勝てないな。ちょっととりあえずはもうそのままみそぎちゃんに殴ってもらおう。死んだ。さてこれの対策は麻痺をしないようにするのがいいかな。まあとりあえずオートセーブから再開。麻痺、マヌーサ、非耐性みたいなのってあったっけかな。いいタイミングでございます。負けましたね。まあね、負けて学べばよいのです。装備でなんかあったかな。今性格のためにガーターベルトと満月のリングってなんだっけ。満月のリングは何の効果。あれ、麻痺に強くなるって言ってたけど、さっきの麻痺じゃないんか。さっきの麻痺だよね。で他の子はハドクか。ハドクのネックレスって毒だよね。じゃあそのまんま満月のリングまだ余ってるよね。はい。あれ、これでもこっち変えちゃったら性格変わっちゃうのでは。どっちがあれだ。ちょっと待てよ。確か性格変わっちゃうから満月のリング元なんだったっけ。ハードクか。まあこれはでもいいのか。でヘビメタってなんだっけ。一匹狼になるか。強さ順50音順が強さ順。力の指輪、ウサギの尻尾、満月のリング、まだ余っている。でもそうか、もうこの子はつけてる。目覚まし、寝ないようにするか。これもあれだよね。まだ余ってるかな。まだ余ってるな。はい。麻痺でもなってたけどな。まあいっか。でこれ破風のネックレスは呪文か。それは欲しいよね。でルビーの腕輪は何。
見えっ張りになるか。これはまあでも確かにそのまんまじゃないとやばそうだしな。ちょっと待ってよ。それ以外で満月のリングよりも素早さ上がる。他のやつでなんかないか。ラッキーパーソン、守備力、高血の腕は性格系ではなく魔法系はないか。力自慢、幸せ者、風のイヤリング、これ系のなんかないか。眠り、ルーズソックス、性格はロマンチストになる。ハドク、ハフ、ハゲン、魔除けの鈴、状態異常か。このまんまで一回行ってみるか。どれぐらいまでいけてたんでしょうね。あとはマジックポイントが初めから少なかったんだな。道具袋、そうだ、道具も確かお渡しできてなかったんだ。ドラゴンシール道具袋の中、仕事入ったので離脱します。レバナント戦頑張ってください。お仕事ファイトです。ロムもありがとうね。はかどりますように。ほどほどにですね。無理せず。さあ、これ入れて、で条約層、世界樹の葉。私はいいか。私はよくて、でいろいろ持ってるな。なんか一回道具整理、君も一回道具整理で、君も一回、いや、ここは大丈夫。みそぎちゃんには条約層を4つ与えて、であとは命の石を1つで、あとはエリカちゃんにも薬草を4つ渡して、で命の石を渡して、でほのりんさんにもなんもないな。道具袋からこの人特約そうでいいか。特約そうでもなんか貴重そうなんだよな。いっか。はい、4つ渡して、で魔法の聖水、賢者の聖水、もうあれはなかったっけな。ないか。リング、はやて金のネックレス、妖精の腕輪でもないな。マジックポイント回復したかったけどそれができず、道具袋、魔法の聖水、賢者の聖水使う、みそぎちゃん、ほのりん、使う、エリカで、これ渡しとくか。ほのりん2個、結構貴重だろうなこれ。あんまり、祈りの指輪あるじゃんか。しまった。でももうここまで回復したらな。はい、特段なんともって感じだけど、もうちょっと回復できるようにしときたかったな、周りの人たちがね。なのではい、そんなこと思いつつもう一回再戦。ちょっと盗賊さんがそんなに攻撃できてないからね今ね。正直弱いよね。
もう転職させてきてもいいけどな。ちょっと待った、一回。ああ、まあ無理だ。ここセーブできないや。はい。でさっきと一緒なので投げ入れて、でなんだお前は。同じとこはスキップします。さあレブナントが再び出てきました。作戦は命大事にのまんま、あなたは命令させろ。はいはい戦う。他に何かあるかな、使えるの。特に何もって感じだもんな。とりあえず攻撃で、私はもうひたすらこれ。イオラが痛いよね。みそぎちゃんめっちゃ狙われてるやん。呪文バイキルト私。そうか、どうしようかな。まあいいか。戦う特技スクルとしたところでな感じもあるんやが、一応かわせてる方ではあるんだね、やっぱりね。はい。で私はひたすら特技、あなたはひたすらスクルト。特技あれ合ってる。特技はやぶさ切り、呪文、はい。これが何段階ぐらい上がるかがね知りたいよね。特技はやぶさ切り、呪文、バイキルと私。はい、特技。まあさっきよりなんかマシなような気はするけどね。どうだろうね。これはもう回復してもらうしかないもんな。でこれでいけるかな。それこれはだいぶときついところに行きましたね。呪文レホ意味、はい。悩むねこれね。はい。間に合わんか、間に合ってるか。やばい。危なかったな今。戦う私かな。でもう道具使ってもよかったな。間に合うかな、間に合うかな。間に合わない気もするけど、やっぱりそうか。
これはまずい。これは仕切り直した方が良さそうだな。ちょっと仕切り直そう。でも黄色まで来てるんですね。あ、ワンさんこんにちは。ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。今ボスにやられました。いけそうな感じするな。再挑戦。はい。ね、来た瞬間全滅してた。悲しい。悲しいでございます。なんかひとたび噛み合わなかったら死ぬね。なんかあると思うんだよな。あれ、なんていうの？あー、しまった。元にあれだ、自動にしてた。猫増えた。そうなの。後ろの猫が。あ、それはダメ。ひどいことしたな今。戦うと、あ、そう今1個無駄にしたでしょ君。ちょっと君特約層いきなり使ったでしょ。命令させてください。どうしようかな。はい。170か。で、私と、エリカがビリビリしてる。そうだな、戻ることを考え、もう一回言っとくか。何ターン潰されるかなこれ。魔法がきついんだよねこれね。回復してくれるのはありがたいのだが、自分に使うか。いや、一回これ使ってみるか。いったね、よかった。この魔法カンタが結構効いてくれたらね、ありがたいんですけどね。どっちがいいかな正直。しびれは切れてくれたけど、しびれは切れてくれたけどって感じだね。もう一人回復欲しいな。ちょっとエリカが死んでるからな、これ見てる感じだと。回復をリフイ一応仕切り直せたかな。瞑想で回復するか私。特技瞑想呪文バイキルト、どっちがいいかな。みそぎちゃんから。うわー、この攻撃力を。いいとこ殴ってくれたな。で撃った人がしびれるという悲しき事態。特技、はやぶさ切り呪文バイキルト私。これ特技で大丈夫か。どうしよっかな。道具、これはしゃあないか。はい、これを。かぶった。これをもったいない。はい。今はなんとかなってる状態。こっからだよね。はい。魔法でブワってやられるとね困るからね。これではい。もう私のバイキルトが切れないようにひたすら打っててもいいかもしらんけどな。正直みそぎちゃんに打つより私に打った方がいいからな。
てればいいんだけどね。で戦う特技呪文、はい、私これあれ特技バイキルト入ってないのか。そうだとしたらなんかちょっともったいないことしてる気がする。激しい炎やばいなこれまたやばいな。激しい炎か。困ったな。これ何対策しやなあかんのや。なんか対策忘れてるのかな。どうしようかな。これは死んだ方が良さそうだが、なんか運ゲーなような気がしないでもない。ちょっと一回死ぬか。これ多分みそぎちゃん諦めてないな。そりゃそうだろうけど。はい。さあこれで一回死んで、あの特技はどうやったらいいんやろうな。ただただ弱いだけなのか、運が悪いのか。もう一回だけやってみよう。さて、また忘れた。命令させろ。キオラじゃなくってやられてるのあれだな。激しい炎だな。違う作戦。踊り。命令させろ。エリカって何ができるんだろうな。ちょっと一回。はいはい。特技。螺旋打ち、しびれアタック、眠りアタック、砂煙。砂煙。この辺できるのか。じゃあ君攻撃じゃなくてこの辺だな。じゃあ何がいいかな。寝るのかなあの人。命中率を下げる。命中率を下げる。こうか。これやってこれなんや。じゃあちょっとこの辺頑張っていただいて。寝るんや。目覚ますかな。大丈夫そうやな。あれ寝てなくない？あれ起きた今。寝てたらだよね。寝てたらなので、寝てたら出てくるよね多分ね。しびれ、呪文バイキルト私。耐性があるって言ってたね。11からさん、己レブなんとこんにちは。こんにちは。ウェルカム。ゆっくりしてってね。レベルそんなにカツカツなところで戦ってるからもう 3,4 回死んでますゆっくりしてってね。さあこのカツカツな状態でちょっとどんくらいまでいくか悩みどころ。さて、いやー炎の息強いな。耐性がある言うとったな。ってことはもうひたすらに眠りアタック頑張るしかないのかな。はい。寝るのかな。根気よく眠らせられるかどうか頑張るしかないか。はいはいはい。でもボスだからな。砂煙いろいろやってみる。よいしょ。
そしてお嬢さんこんにちは、ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。今レブナント戦でも何回も死んでおります何回も死んでるちょっとカツカツすぎて、もうあれだったらもう人生縛りだったらもう私も出直してるところです。さてさて、ただでもな、死にそうになった時に炎やってくるのかな。そうだったとしたらなんか積んでそうな気がするのだが、聞いてたかどうか見てなかったな、そういえば。これやったとこでこの人の強いのって魔法だもんな。即死はさすがに無理やしな。ね、人生縛ってなくてよかった。ほんと人生縛ってたらもうまたね、小盛やって、私の可愛い小盛起きなさいって言われるとこだった。さて、寝てくれるのかな。まあ寝てくれへんような気がするけどな。寝ないね、多分。寝なさそうな感じするもんね。この人多分ショートスリーパーっぽいよね。そうなるとほんまにでも盗賊が役に立たなくてですねとっても困るのですが、どうしようね。呪文もないもんね、君ね。道具、特技、まあそりゃ確かにウィングブローになるね。まあこれを使ってた理由が分かったよ。バイケルトもう聞いてる。ソクルト、やばいね、それは困りますね。道具、条約層、みそぎちゃん、呪文どうしようかな。モミオスとかメダパニとかそのあたりがあるのか。混乱させら、ちょっと待ってよ、君の特技は混乱させられたらあれなんだね、効くんだね。ってことは道具、まあできるか分からんけどね。まあやってみるかビリビリして、すごいいいスタンプ持ってらっしゃいますね。素晴らしい。ビリビリしてる。マホリーって何？呪文封印を直す。素早さをか、ゴミオスか。ゴミオス、メダパニ、この辺使えるのかな。どうだろう。この人状態以上無理だな、多分きっと。でも魔法ドーンは1回使えたんだよね。なんて言うんだ。呪文、ベホイミ、エリカ、どうしよう。特技、ウィングブローを、君何しようとしたんだっけ。君何しようとしたんだっけかな。バキルト打ってる暇あるかな。ありがとうございます。なんて読むのかな。多分死なないかな。大丈夫かな。死にかけてるな私。さあメニュー出てきたところでビチュラコープさんかな。Thank you for follow ありがとうございます。嬉しいです。コサカルと申します。ぜひぜひ今後ともよろしくお願いします。今レムナントと戦って死にそうでございます悲しい。状態異常だらけやな。どうしよう。私自分瞑想で間に合うのか。特技瞑想、というかもうあれだな、ちょっとエリカちゃんが機能してないことはよく分かった。命大事にはいではい特技瞑想、私は死にそうなんだけれども、ファーストチャットもありがとうカエルさんだ、かわいい。どうしようかな。ちょっと待ってよ。いいのか。
回復しそうだもんなあの人。どうしようどうしよう。作るぞ。回復を間に合うかこれ。この激しい炎がやばいのよ。これなんとかしやなあかんと思うんやけどな。2回来たのはやっぱり運が悪かったんかなさっき。でももうこれみんな瀕死ですね。特技どうしようかなこれ。負け戦な気がするけど、とりあえず諦めずに誰に使おう。自分に使おうか。はい、これをエリカ死んだ。あ、みんな死んだ。聖なる力をみんな死にました。一騎打ちです。はい、ちょっとまた間違えたし瞑想しこれは一回ちょっとあれだな、エリカが機能してないから一回転職させてこようかな。そしたらでもレベリングしやなあかんな。ちょっとエリカが戦闘に参加できてないですね、ほぼほぼ。それがもったいないので一回死んで、オートセーブから再開します。はいはい、一回戻って、どうしようかな。ここってもうルーラで来れるのかな。あ、来れるか。一回見るか。ネクロゴント、あ、いけるね。はいはい。ちなみにもうダーマには行ってたんやっけ。まだ行ってないんちゃうんかな。あ、まだ行ってないな。You can pronounce my name like the Sega game。 あ、セガのゲームなのかな。バイチュラコップなのかな、ビチュラコップなのかな。あ、なるほど、そこから取ったのかな。ありがとうございます、教えていただいてね、セガのゲームお好きですかってことは。さて、カザーブシャンパーニュのとノアニール、あれ行ってないね多分。ルーラにない、あるわ、嘘や、ダーマ行ってるやん。ただでもちょっと待ってよ、今変えるべきか。ただでもどっちにしろレベリングしやなあかんのよな。こんにちは。ちょっと盗賊でも盗賊もこれあと全部スキルって覚えたんかな。特技エリカちゃんラストの1個覚えてないんよな。これラスト1個覚えてからじゃないともったいないのでは。みそぎは覚えてるんだね多分。いやそんなことないや、みそぎもまだあれだ。悩ましいですね。勇者は変われないからね。この最後の1個がどれぐらい必要かどうかにもよりますけどね。回復役が欲しいな。エリカをあれだな、賢者に変えたいな。覚えてない。すごいこの屈強な人たち。今変えたら大変かな。悩ましき。他に今行けるところってないんかな。なんか忘れてることないですか。もう火たげる山へ向かおうやもんな。困った、どうしよう。メタルスライムがおったところレベリングしやなあかん。結局レベリングしやなあかんのやったらもうでも魔法使わせたいから転職するか。こんにちは。ここは転職を司るダーマの神殿。職業を変えたい者が来るところじゃ。転職をご希望か。はい、どなたの職業を変えたいのじゃ。はい、エリカさんです。エリカさんなんですけどいけるか大丈夫かな。まあいいや。はい、エリカがなりたいのはどの職業じゃな。賢者はいけるの。あ、賢者いけないんだ。まだこれって何しないといけなかったんだっけ。
戦士、舞踏家、魔法使い、僧侶、商人、遊び人、盗賊、魔物使い。あ、選べないや。選べないということはやめます。いいえ。賢者条件どういうあれやったっけ。ガルナの塔のメタルスライム、そなたも探してみるといいだろう。ガルナの塔って言ってたっけ。ガルナの塔、ガルナの塔、ガルナの塔、言ってないね。言ってないでございますね。もっと強くなるためにやはり転職は欠かせぬようだ。しかし何に転職したものか。ここは一つ遊び人になってこの自慢の筋肉で、禁断のパフを使おうとしてるぞこの男。ドラクエ名物パフパフ。ドラクエなのかな。魔性の消えた魔物たちは魔物使いがいると警戒心を解いて逃げなくなるの。もし確実に保護したい魔物がいるときは魔物使いを連れていくといいでしょうね。はい、魔物使いおりますよ。困ったな。もうちょっとレベルを上げる、もしくは何か対策がある。火の耐性はどうしたらええねん。こっちの周りとか特になんもないもんね。多分調べてないからあれやけど。あと火山行く前にできることってなんだろうな。あ、毒薬草なんて入ってた。それはいいですね。こんにちは。言い伝えだとこのダーマはとある武術を学ぶ修行僧たちのお里であり寺院でもあったらしいわ。大昔の話らしいから本当のことかはわからないんだけどね。でも修行の聖地が職業の聖地になったなんて素敵な話だと思わない？なかなか博識なお方。あれ、賢者条件なんだっけ。まだ何も言われてないな、そういえば。こんにちは。だから前にも言ったでしょ。スクルとルカナは 2,3 回は重ねがけ。でもマイキルトは1回でいいって。あんた頭脳明晰なんだから呪文の効果くらいちゃんと覚えなさいよね。重ねがけはできてた。よかった怖いね。はい。スカラ、ルカリ、フィオリムは 2,3 回で、バイキルトは1回で送って、マジックバリアも1回でブツブツ。マジックバリア張らないといけないって話か。今あれでもな、あれ特技だよね、あの炎のやつは。あ、これ同じこと喋ってる。こんにちは。どうしたものか。転職すると一時的だが弱くなってしまう。仲間がいれば強めの敵に挑んであっという間に経験値がたまるから同じ強さにすぐ追いつけるのだが、しかし私は一人だ。まさかここに来て一人旅に悩まされるとはな。かわいそうやな。代行できたらええねんけど。一回僧侶に変えるでもええけどね。賢者までいかんでも。ただでも賢者条件を知りたい。なんだっけな、全く覚えてないな。そのうちどっかしらドラクエのことやからすごく親切に教えてくれると思うんやが。奥の方の人たちとかなんか言うてないか。転職することでどうして強くなれるのか。理由は大きく2つある。まずは多くの呪文や特技を習得することができる点だ。覚えた技は転職しても忘れることはない。次は力、賢さなど自分の能力が全体的に底上げされる点だ。この神殿ではそう教えられている。真面目な方やった。魔法使いが戦士になれば魔法も使える戦士に。ただしレベル1からの修行になるので全員ペンに転職させるのは考えものだ。一度に転職させるのは1人か2人がいいだろう。例えば初めてなら僧侶を舞踏家に、戦士を僧侶にというのもいいだろう。回復呪文を唱える仲間が2人いるのは心強いぞ。しかも舞踏家なら早く唱えられるしな。それはいいよね。それはとてもいい。最初ね、舞踏家はね、なんとなくやっぱ強かったから舞踏家にした覚えありますもんね。3ね。他に私に知恵を授けてくださる方は。何度も転職をして強さを極める人がいるらしいわ。その人は戦士、魔法使い、盗賊になって、そしてまた戦士へ戻ったって言うけど、そんなに修行ばっかりして人生楽しいのかしらね。はあ。
悲しい。楽しいはず。転職して前の職業の経験値をなくしても、それまでやってきたことはどこか別の部分で生かされるだろう。ただし僧侶が戦士になり、また僧侶に戻った時もレベル1からの修行となるのだ。故にあまり頻繁に転職を繰り返すと無駄が多くなってしまうだろう。もっとも転職をすると初めはレベルがポンポン上がるので苦ではないがな。賢者条件特に教えてくれないである。どうしようかな。でも今のまんまだと盗賊盗賊のここの特技を覚えてないからなんともあれだけど、ここの特技がめっちゃ大事なのかどうかがちょっとあれだけどな。ね。ナフレさん、ウェルカム来てくれてありがとう。ゆっくりしててね。吹き替えの給料が上がる渋い小魚で今日もお届けしておりますが、どうしよう。みそぎちゃんを変えるかめっちゃ悩む。でも今明らかに戦闘要員になってない。武器を変えたらワンチャンか。武器を変えたらワンチャンあるかもしらんけど、なんか後ろにおるな。たまたま歩いてきたけど。わしは命名師マリナンさんに名前変える人だ。はい、名前変えたくないです。いいえ、そうだそんなシステムがあったわ。逆サイには何にもあれかおらへんか。たこっちにはおらんかったっけ。なんかあるな。道具やか。なんかいろいろあるけど、ちょっと待った、炎のイヤリングある。逆か。氷はあるのかい。風、氷雪の攻撃と呪文を軽減するだから、逆はあったらいいな。ありがとうございます。クレールのティエさん、レイドありがとうございます。エコー切り忘れてた。そのまま喋れる私お疲れ様でした。今エクレルのティエさんフォローしようのハートマークがチャット欄のところに出てると思います。ぜひこれを機にポチッとハートマークを押してチェック&フォローよろしくお願いします。そして、エクレルのティエさんのご紹介させてください。ストロークのマリーザ使いエクレルのティエさん、ランクマスターの実力差で実力者で、過去大会でも輝かしい成績を残してるんだって。PS5 からの配信だからちょっと不便なところもあるかもだけど、視聴者向け報酬もあるみたいだし、ぜひチェックしてみてね。ということでマリーザ使いのノアティエさんが来てくれたぞね。実は私ももうちょっとしたらストロークを触ろうと思っております。かまいたちの夜のコラボが来ているからね。どうかな、もうやったかなね。配信お疲れだと思うのでぜひぜひゆっくりされてください。そしてノティアさんのところから来てくださったレーダーの皆様、はじめまして、あるいはこんにちは、コサカルと申します。今日はドラクエ3をやっております。そしてノーマルさん、コンコさん、ウェルカム来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。チャッキーやってたの見たね、あれチャッキー確定だったのかなはいね、ゆっくりしてってね。はい、そしてかまいたちの夜のアバターで殴れる映像のシュールさ、こんちゃ。いや今日ねやろうかすごい迷ったのだけどね、ドラクエが後半になってたからドラクエ終わってからにしようと思ってるんだけど、あれいつまででしょうかね。もう絶対やるのはやるんだけど私サウンドノベル大好きでかまいたちの夜も大好きなので、もうコラボを見た時にもう思わずいろんなところで宣伝してるんですけどまさかだよね、あれ面白かったね。絵面がすごい、紹介映像の絵面がすごかったね。シナリオをやりに行こうと思っております。困ったな、どうしよう。魔法なんかあの攻撃を防ぐための何かがあるんじゃないかと思っているのだが、かまいたちの夜は1、2、3金のしおりまでやりました。おー、それは素晴らしいね。いやーね、ちゅちゅくさんもお好きだったらね、ストロークも確かやられますよね。
ね、まさかまさか嬉しいコラボですよね、あれね。すごく嬉しい絶対にやりに行こうと思って、昨日ねこっちのパソコンとこっちのパソコンどっちもねストロークね、もういつ来るんだ、アップロードいつ来るんだと思ってねどっちにもインストールしました。さて、いやーちょっと待った、なんか炎の攻撃をなんか防ぐ手段をなんとかしたい。ここなーに宿屋か。今宿泊まらなあかんほどあれではないか。なんか今の段階で対策ないかな。なんであの人床で寝てるん、おかしくない？寝相悪いやつや。あれワールドツアーどこまで進めないといけないの？前出た時からやってないのでやらなくて、あれもしかして今あるワールドツアー、私誰までやったかな。やばい、誰までやったかな。あれか、でも選べるか。ラストまで出さないといけなかったら結構頑張んないといけないな。ここから南の洞窟の近くに毒を持つキノコの魔物がいると聞きまして、もしかしてこの修行が役に立つ時が、これあれだな、魔物を取りに行く時のやつだな。ここでも寝てるやん。何を買うかね。何言うてんねん君。特に何も売ってないやん。ちょっと人対策でなんかないかちょっと練り歩いてくるか。でも今お金ないからな。今一回モンスターバトルロードどこまで勝ち上がれるかやってみるか。あれ一応お金もらえるもんね、勝ったらね。迷走しております。さあどこ行こう。ネクロフォントまで来てるけど、一番あれランシールってもう終わったんだっけ。終わったよね。ランシールで売ってるものが強いというお話。幽霊船戻ってもしゃあないよね。ハブの塔行ったけどあんまり。このリンバーグどないなったんや。そういえばこのリンまだ捕まったまんまなのかな。夜なったな。ランシールで買えるものちょっと確認してくるか。各地のちょっと道具屋さんとかでなんか使えるものないかちょっとチェックするか。しまった、夜もしかして商売やってない。やばいマジか。まあむしろ今こそランシールに行く時じゃん。はいルーラランシールだったっけ。夜じゃないと皆さんね。もうすぐワード2が出ますが、やらはるんですか。ちょっと後にはなるかもしらんけど、やるはやると思います。一応ドラクエもねやってないのがオンラインと9をやってないかな。それ以外はね一応全部手は出した覚えはあるんだが、あれここじゃないな。ちょっと待てよ、行かなあかんと思ってたのここじゃないわ。テドンか。あれ屍だらけのところどこだったっけ。どこだったっけ。ここか。これでも街の順番的にここだ。街の順番的に売ってるものどれが強いんやろうな。買いに来た大バサミ、モーニングスターちょっと弱いよね。あれだよね、多分ルーラの順番だよねめたいこと言うとルーラの順番で多分強い武器売ってるところとかって多分変わるよね。この中道具屋あるか。ここ宿屋やろ。ここ宿屋やろね。大体そうだよねってなるとここないな多分。じゃあ朝なってしまったかこれ。ルーラネクロゴントの前はランシールだったか。じゃあやっぱランシールでなんとかしやなあかんのか。ここって何があったとこだったか全然覚えてないんやが。こんにちは。私は最後の鍵を探して旅をしている。ごめん、私持ってるんだもん。
だが鍵を手に入れるには壺が必要だという。乾きの壺ですよね。一体どういうことだ。壺に鍵が入っているのだろうか。ごめん、なんかごめん。はい、武器と防具の店。特にだな。特に何にもないな。道具屋か。炎耐性みたいなものは何かあるんかな。魔除けの鈴が売ってる。道具屋巡りか。状態以上に強なる。状態以上に強なる。状態以上に強なる。これってトータルだったら確かに魔除けの鈴つけといた方がいいのかな。魔除けの鈴、ちょっと待ってね。今単体のやつばっかり装備してるんだよね、この人たちね。満月のリングとか。でもあれないよね。満月のリングは麻痺だけだもんね。魔除けの鈴がトータルなのかっていうのがちょっと気になるんだけどね。状態異常、状態異常は状態異常やもんな。来てくれてありがとうね。ミーモラさんこんにちは、ウェルカム。ゆっくりしてってね。今日もドラクエ3やっておりますが、レブナントに、ボコボコにされて何かしら対策ができないかうろうろしております。魔除けの鈴に変えてみるか、一回ここ。でもちょっと待ってよ。魔除けの鈴に変えたところでどっちかっていうとそこではなく、みんなも水分とってね。火をなんとかしたい。ありがとうございます。ハイドレートいただきます。耐火系のものはなんかなかったかしら。なんかないのかな。とりあえず道具屋巡りしてみるか。あれかな、他のところ。ランシール行った。次グリーンラットここ関係ないな多分きっと。ってなると次スーか。スーの村。でもグリーンラットもあったかな。こんにちは。バトルアックスツインスワロー売ってるやん。こないだあれやな、見たけど。ないな。道具屋さん、こちら道具屋さん。なんかないかな。氷のイヤリング売ってる。これでいけないかい。お金足りるかな。足りひんやん。売りに来た。装備袋。とりあえず使ってないやつ売るか。はい。ゾンビキラー高いな。あまりにも高いやつはちょっとひよって売らない。ホーリーランスいるかな。毒針は後々いるかもしれんからちょっと取っといて。パーナックル、はい。眠りの杖、鋼の鞭いっぱいある。刃のブーメランもいっぱいある。大バサミ使いどころがよくわからんのよな。この辺のなんかこまごまとしたもの、鉄兜とか。何個分3300円だったよね。3300円やったからだいぶと売らなあかんな。革の帽子、はい。こんなにいっぱい買い取ってくれ、大丈夫かな。ただの道具屋さんなのにごめんね。こんなになんかちょっといるかいらないかよくわからないものいっぱいね。アンダーテールでは断られるんですよこれいらないもの買い取るなんてみたいな。高いものたち。何これ、おしゃれなスーツ高っ。売りたいこれ金作用なのかそれともって感じやけど高い。でもなんか2つもあったら1個ぐらい売ってもええかな。これ売る用のアイテムかな。守備力54やんな。今着てるやついくつぐらいの守備力なんや。ちょっと待ってね。装備、大地の鎧、
大地の鎧が今いくつのやつかわからんな。これ普通に280。あ、じゃあ全然売ってもいいけどな。あ、間違った。売りに来た。装備袋。別におしゃれなんてええねん、この世界で。大丈夫かな。1個だけ残しとこうかな、ひよってね。装備できる職業問題系。あー、なるほど。おしゃれなスーツ。どの職業やろ。あれかい、なんだ、遊び人系かい。どうしようかな。ちょっと待って、ちょっとひよる。あ、パーティードレスもある。これ全員がそれ系装備しやなあかんなんてことないよね。ちょっとひよるな。どうしよう。毛皮のベストとか絶対どっかし、あれ、炎や氷の攻撃を軽減してくれ。いやでも守備力ないからそういう問題ではない。軽減してくれてもだよね、多分きっと。はい。星巻き6個もある。これで何個買えるかな。豪傑の腕輪とか力の腕輪とか攻撃力がめっちゃ上がるからか。捨ててこパンツいらへん。1週間は無理か。5枚しかないやん。モヒカンの毛も最近よくねもらうんだけど、使いどころ難しいね。インテリメガネも持ってたところでって感じではあるからな。はやてのリング3つ。逃げリング絶対に使わへんな。逃げリング多分自信がない。いや使わない。はい。白愛リングってなんだろう。もうちょっとなんか売らなあかんな。どうしよう。パーティードレス、マジカルスカート。1個売ったら早いんだけど自信はない自信はない。この辺のなんかちょっと微妙に高めのやつをちまちま売ってなんとかしていく。旅人の服いらへん。まあ、あとちょっとレベリングの時に一瞬いるかもしらんけど、布の服もいらない。鋼の鎧もいらない。多分その辺に落ちてる。こんなもんでいけるか。大富豪トロフィーを獲得しました。なんか打ったらいろいろもらえた。さてちょっと待ってよ。これで一回やめて、ちょっと過ちを犯してたらあれなので、あれこの辺にシスターおらんかったっけ。あれシスターおらんかったっけ。おらんな。まあいいか。あんま良くないか。ちょっと待って。あれここシスターおらんかったっけ。さっきなんかおったような気がしているのだが。宿屋の中か。そんなこともない。こん中かい。これは誰だい。あなたなんだっけ。特になんでもないエジンベアの人や。はいバイバイ。ここセーブできひんのやったっけ。そっか。まあじゃあもうやるか。はい買いに来た。これ氷のイヤリングでいけるやろうと思ってるんやけど、炎の攻撃と呪文を軽減する新品のイヤリング。はい、これを買いたいです。はい。コサカル。はい。これ一瞬ガーターベルト外すか。はい。氷のイヤリング。はい。みそぎ。はい。ハドクとヘビメタだったらハドク。
で、氷のイヤリング。はい。エリカ。はい。で、目覚ましとルーズソックスだったら目覚ましかな。あ、むめむめさん、こんにちは。ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしてってね。ね、食べられそうになってる私は目力でなんとかしようとしている。ね、今日はね、ドラクエにしました。なんとかドラクエを終えてからストロークの世界に行きたい。どんくらいでいけるかな。今やっと中盤ぐらいだよね。さて、ホノリンが装備します。はい。ルビーの腕輪はなんだっけ。ルビーの指輪ってあ、これ性格か。ルビーの腕輪だった。こっちですか。破風なくしたらちょっとやばそうやもんな。これでいけるんちゃうかなと思ってるんやけど。金の髪飾り、マヌーハソウ、消え去りそう。あー、消え去りそうか。あそこの中ってなんかやらないといけないとこあったかな。エジンベアのお城のところ、消え去りそう使ったら入れるんやな、多分きっと。1個買っとこう。はいはい。道具袋でいいです。あるのかな。いや、ないね。よし、これで行ってみよう。ネクロコント。全然意味なかったらどうしようね。ちょっとぐらいマシになるかな、これで。問題は炎の攻撃だと思っているのでね、一応ちょっと待った。作戦違うな。装備、皆さんの装備、氷のイヤリング、氷のイヤリング、氷のイヤリング、氷の、オッケー、はい、オッケー。で、ちょっと待った。あ、よくない。お母さん寝させてください。マジックポイントがダメでした。何度も出戻りする娘。実家という名の宿屋。疲れました。眠らせてください。すやー。これでどんくらい変わるかな。これで足りなかったらちょっとさすがにもうちょっとなんかしやなあかんね。そうだ、出なくていいんだ。普通にルーラー打てばよかった。ネクロホント。さあ、何戦目ぐらいだろう。7回目。さあ、再戦でございます。ごめんね、父ちゃん。もう不甲斐ない娘で。何度も私も魔物にやられてるんだよ。だけどなぜか何回もやり直せるんだ。私の運命はどないなってんねやろ。さあ、アゲイン。はい。ちょっと待てよ。あ、ちょっと待った。持ち物、道具。危ない。何にも持ってなかった。道具袋。条約層を渡す。あ、持ってるか。みそぎちゃん持ってる。エリカが持ってないな。はい。で、魔法の聖水、賢者の聖水、この辺りを賢者の聖水渡しとくか、ほのりんに。2つ。で、特約層を渡すで、ほのりん。はい。4つぐらい。はい。で、作戦、いつも間違えるから、作戦替え、ほのりん、命令させろ。はい、それ以外はいいです。よし、行くぞ。何度目かの正直。はい、ガイアの剣を入れます。さあ、これで炎のあの攻撃ちょっとマシなるちゃうの？お前は。分かった分かった。はい。さあ、レムナントさんとの再びの戦い。特技、はやぶさ切り、呪文、スプルト。ね、頑張って。ありがとうありがとう。頑張るよ。これメラミか。メラミだからだよね。ね、ファイトファイト。ありがとう。三村さんもありがとうありがとう。
だよねこれね。イオが来たらどうしようもないので、減ってるかな。前回のダメージはあんまり覚えてないからな。はいはい。守備力はちょっとずつ上げていく。どうしようかな。みそぎにこれやっていいのかっていうのはちょっと思うんよな。もう一回スクラットとかにしとくか。なんか特技はそこまでそうなってないような感じがしたんよな。これはひどい。これ魔法トーンも頑張った方がいいのかな。悩ましいですねこれ。多分みんなが回復すると思っているので、一回道具でいけるのかな。危ない危ない。よしよダメか。はいはいはい。どうしよっかな。いつ切れる。まだ切れないね。切れない間ずっとスクルトでいいのかな。一発ヒャダルコとか打ってってもいいような気もしないでもないけど、あとはちょっとボミを使えるかちょっと一回やってみるか。ボミオス効くんだね。で攻撃力下げられてるのか。困ったね。どうしよう。なんか特技あったかな。なんか呪文もあったかな。特にって感じよね。この人ね、ヒャド系だもんね。回復させた方がいいかみそぎちゃんを。いや私は多分攻撃しないとやっぱりあかんやろうから。なんともですねこれ。よしよ結構でもまだ食らってる感じあるな。さてどうするべきか。って感じだねやっぱりね。どうしようかな。回復は2人がやると思うから私はひたすらに防御を気にする。あ、しないんかい。逆走つきたかまさか。急ぎ大丈夫かな。大丈夫だった。はやぶさ切り自分で回復するかな。ちょっと心配だなみそぎちゃんが。どうしようどうしよう。道具特約層を使ってあげるか。特約層みそぎ。これをで戦う特技で呪文。これ私の場合切るともう一回打っとかなあかんのかな。はい。いやきついねやっぱり激しい炎。これさっきよりマシになってるか全然わかんないね。困ったな。はいはいではいはい回復してもらえるかな。結構みんなギリギリだけど。死んだ。回復間に合ってないね
戦う道具、世界樹の葉、ほのりん。よみがえりたま守備力元に戻っちゃったな。で私は、特技瞑想で呪文スクルトかな。くーやられますね。間に合わないね。戦う道具、世界樹の葉、みそぎ、道具、特約層、エリカ。防御力足りてないけど、なんかいけそうないけなさそうなって感じですね。戦って大丈夫。呪文、レホイミ、ホノリンで、呪文スクルトでいけるかなというところ。間に合った、間に合って、ギリギリ。3回行動やばいな。どっちかっていうとでも魔法攻撃してくるからね、この人ね。戦う、特技瞑想、道具かな。特約層、エリカ。あー、ひどい。これは足りてないかな、さすがに。でも黄色までは来てるんだね、やっぱりね。特技もうあれがないです。呪文でいけるかどうかを頑張るしかない。どうしようかな。呪文、道具、道具。終わったな。自分にやっとくか。はい。いったね、まさかの。死ぬか、大丈夫かな。死んだ。ダメだ、これレベル足りないのか。はやぶさ切り、もうこれは生き返らせてる暇はございません。この2人でいけるのかな。初期がもう死んじゃったもんね。差しで頑張るか。特技、瞑想。はいはい。戦う特技。間違えた。三河刺客やってしまった。戦う、特技瞑想。私ぐらい育ってないときついよね、多分ね。特技瞑想。マジックポイントが尽きた時が死の瞬間ですね、これね。はいはい。特技。間違えてる。コマンド間違いが多すぎる。悲しい。しかもなんかかかってる。はいはい。戦う、どうしようかな。戦う、特技。今回は瞑想でよし。間に合うかな。私地獄のようなあれだろうな。はい。なんでこいつだけしぶとくいるんだって思われてるだろうと。特技。はい。他の人たちがね、もうちょっとね、あれだったらよかったんだけど、硬かったらよかったんだけど。威力上げてきたな。レイラゴンなんか唱えてくるやん。ひどい。強いやん。
なんかいろいろやってくるな。あれ、これはまずいのでは。今この状態で再戦してもベギラボンやってくる。強いよね。これ魔法跳ね返さなあかんとかなんかな。なんか戦い方ありそうな気がするな。もう一回挑戦してみるか。なんかちょっと手がかりが欲しいような。死にかけると強なるんかなこの人。はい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 。めっちゃ魔法だよね。そしてね、ひたすらに魔法だから、これずっと魔法とも打ち続けなあかんとか、そういうあれかなね。ありがとう。ゆっくりしてってね。今日はドラクエ3をやっております。レブラントにボコボコにされております何やったら死ぬかなと思いながらね、いろいろね試してる途中ですよ。ゆっくりしてってね。さて今この線がやばい。この線やばいけど多分他の人でも他の人がまひってるので道具使っちゃうか。自分で回復間に合うかなこれ。結局でも麻痺食らってるもんねこれね。戦う特技はやぶさ、道具毒薬草私。私大丈夫か。大丈夫か。はいで2人が起きた。これはダメかな。特技瞑想呪文スクルート。みそぎちゃん大丈夫かな。ダメだった。なるほど。どうしようかなこれ。ちょっとやっぱりあれだね、多分レベリングですね。逃げれないからなんかあったような気もするけど、とりあえず殴り切るか。よいしょ。ね、いやーセブンデイズはもうね武器がだいぶとね強なったからね、結構脳死で戦えるんだけど、ドラクエはまだ全然何にも上げきれてないからね、組み合わせ次第でもうすぐに死んでしまうのでね、ちょっと一回死に行きます。どうしよっかな。レベリングするか。エリカを一回転職させるわ。やっぱり転職させるか。ちょっと全滅にします。おやすみエリカ。まだちょっと無理そうな気がするな。はい、なのでオートセーブからの再開。一回戻ってあそこちょっと行ってこよう。せっかくさっき消え去り草を買ったので。よいしょ。ルーラーでどこだったっけ。エジンベアだ。エジンベアに他に何かやらないといけないことがあったかどうか。さあちょっと気分転換に。さあ道具これって1個でいいのかな。道具袋消え去りそうはい使う。これで
けるよねここね。多分一回は入ったことあるよね多分ね。やーいやーい。ジンベエは他に入ったことあったっけかな。あ話しかけてもこれ何もやってくれないっていうやつ。一回は入ったことあるような気がするけど、鍵を開けてないところとかないかな、お城だから。あ、治った。もうここ全部何かいろいろやったんだったっけかな。こんにちは。あ、やったね多分ね。池のほとりに佇んでおられるのがこの城のマーゴット姫でございます。池のほとり、池のほとり、どこや。今の手前の話。あ、これだ。はあ、私聞いちゃった。あなた田舎者なんですってね。この子、今度田舎の話を聞かせてほしいわ。こやつ、これ何するところだったっけ。もうなんか終わったような気がしないでもないけれど。あと行ってないところどこだろうな。適当に世界回ってとかでも行けそうな気もするけど。はい、ここは王様とお姫様の寝室、むやみに入ってはなりません。はい、ちった。なんかある。私ってやっぱり綺麗よね。コサカルはちょっぴり安心した。そんなキャラだったのですか。あれかな、性格変わってないかな、大丈夫かな。これによってなんかロマンチストとかそんな感じになんかいろいろ変わったりなんだったりしてないか。ここ特になんもなしか。ただ単にレベルが足りないだけなのであれば、もうちょっとなんか練り歩いてきた方が良さそうな雰囲気。あと忘れてるイベント系なんかないかな。そうだ、これ乾きの壺取りに来たんだ。あ、じゃあもう終わってるじゃん。ただでもあとオーブ2つなんだよな。もしかしたらもう何個かイベント忘れてるのでは。ここは由緒正しきエジンベアのお城。はい、田舎者は帰れ帰れ。はい、ちゃんとこっちに出されるんだ。まあここ終わってたね。ではあと行ってないところをちょっと探して。あ、なんかあそこにお宝。行ってなさそうなところ。大陸的にバラモス、早くこの城を焼き討ちしてくれですもん。ジンベエ。ここの人たち確かにちょっとあれだもんね。悲しいよね。なんだろう、ちょっと性格確かにひん曲がってるよね。ちょっと一回なんかやらなあかんかも。なんか左下の氷のとこ行ってないね。これあれだっけ、世界つながってたっけ。上に行ったらいけるんか。これ上に乗ってったらいけるかな。ドラクエあるある、上行ったら下に出るだよね多分ね、つながってて。いやー、どうやって倒しだったらええねんやろうな。何か今対策ができるのか、それとも単純にもうレベリングがいるのか。さあ、この辺の風のイヤリング落ちてた。同じような感じでね、氷のイヤリング普通に落ちてそうやけど、人数分はさすがに難しいですよね。
まあでもヤマタノオロチとかも草薙の剣使ったりしやなあかんとかあるから、なんか忘れてるような気もしないでもないんやけどな。牢屋に捕まってた人特に何にも教えてくれへんかったしな。もしかしたらいろいろ探してたらどっかでヒントがあるかもしれんやん。今どこまで来た？あ、もう来すぎてあれやん。通り過ぎてるやん。こっから右下のね、氷のところ行こうとしてます。こっちやった。いい音楽ですね。なんだこれ？移動？なんだろうこれ。なんかあった。あ、そういえば1個言ってないの思い出した。なんか海賊の人に教えてもらったやつあるな。ね、いい音楽ですよねこれね。船の音楽もまたどれも好きなんですけどね、ドラクエシリーズ。なんかあった。これ何？なるほど。はい、お魚は魔物をなだめてモンスター G さんのことを教えて。ふう、なんやそれ。はい、魔物は気合を入れてモンスター G さんのところへ走っていた。ヒューマみたいだね。さあ、そしてお宝。正解樹の葉がある。それはありがたい。素晴らしいですね。たまたま見つけただけなのだが。そうだ、海賊の人がなんか一箇所言うとったな。なんて言うとったっけな。命の木の実助かる。これ何これ。あ、びっくりした。なんだ、出れるだけか。これ行きたい大陸で合ってるかな。凍ってるな。あ、これあれか。最終的にオーブ入れるところか、もしかして。ちょっと待ってよ。イカ焼きだー。めっちゃ痛そう。大丈夫かな、みそぎ。よし、あった。あ、そうか、毒忘れてた。待って降りるじゃない。降りる。そうか、マップこのボタンか。今さら。これ真ん中も行ってないな。これでもどうやって行くんよ。そこ通り抜けてじゃないといけないから、これでも後だ。ラストか。行ってなさそうなとこ。まあ、この島はもちろん行ってない。なんかここも下の方行ってないな。あと明らかになんかあそこに村あるけど、あそこ行ってないな。あれなんだろう。この辺なんか行ってないな。印ついてないな。行かなあかんとこまだちょっとありますね。さて、ありがたいですね、命の石。あ、そうです。道具、道具袋、毒消し草はどこだ。あった。使うみそぎ。はい、痛かったね、ごめんね。よいしょ。はい。で、ここが後々来るところか。レイアムランドの祠。これオープニングで出てくるあれですね。これ今はめれるのかな。まだはめられやんのかな。綺麗だよね、ここの壁がね。まだはめられやんのだね、きっとね。すごいね、豪華。私たちは
卵を守っています。見たらなんとなくわかるよ。世界中に散らばる6つのオーブを金の台座に捧げた6時、つだったっけ？7個だと思ってた。伝説の不死鳥ラーミアはよみがえりましょう。あなたのまとう気配、とあるお方を思い起こさせます。その佇まいも瓜二つ、たった一人でこの祭壇を訪れたお方、強く優しい魂を持った誠の勇者。しかしある時から姿を消してしまいました。ほどうか急いでください。こうしている間も闇はさらに暗く深く広がっています。この世界に希望の光を照らすために6つのオーブを集め、この祭壇に捧げてください。これ今持ってるやつは入れられないのかな。あ、入れれるんだ。じゃあとりあえずあるやつはめてっちゃおうか。さあパープルオーブ入れた。ブルーオーブも入れれる。あと何色足りひんのや。ここか。他のやつもいけたもんね。勝手に7個だと思い込んでましたね。さあこれで全部はめたよね。道具、大事なものなくなってますよね。はい、OK。そうだそうだ。で、あれだ、海賊の人たちに言われたのが、思い出、どこだったかな。海賊の家、海賊だったっけ。これは終わったね。これは終わったので、忘れます。お頭に消えたのか。ルザミの島を知ってるかい？ここから南に行ってちょいと西の方さ。南行って西。南行って西。南行って西。ここ行ってないや。まず盗賊のところに行きます。海賊か。あー、なんか一つあるな。南に行って西。これどっちから行った方が早いかな。そこの祠から行った。まあいいか。ちゃんと海賊のところから行きましょう。行き忘れありますね。はい。さあ船に乗って、さあこっから南に行って敵が出てくるので倒しつつ、よしよし。はい、今度やっつけて南に行って西っつってたな。あれだよね、明らかにあるね。明らかになんかありますね。この辺かい。だったらこの辺で必要なアイテムだったりなんだったりいろいろ教えてもらえるかもしれやん。あ、このリンがついにレベル31にまで上がりました。ありがとうございます。シャナクとレムオール、なんだろう。どっちもわからん。これか。入校したいです。よし。ルザミー行ってなかったね。
何があるんだろうここは。綺麗ですね。高所恐怖症の人には入られへんな。ここはルザミ、忘れられた島ですわ。あなた方の前に旅人が訪れたのはもう何年前のことだったかしら。ほう、そんなにですか。君は教会。はい、教会はまあ配信終わった後。さこっちはなんだい。夜だからな、寝てるかもしれんね。なんかバラバラしてるな。インテリハットいいのかい、勝手に帽子持ってっちゃって。まあ今更ですけどね。望遠鏡、調べられる。豪傑の秘訣、はい、豪傑になるのは確か良かったよね。うわー、1万円、まさかの盗っ人ですね。こんなんべんの振った。まだある。勇気100倍。なんかいろいろあるの。負けたらあかん。いっぱいある。なんだ性格変える系のやつがいっぱい。なんか製図みたいなのがある。寝てるのかな。こんにちは。地面は本当は丸くてぐるぐる回っているのです。地面が回っているからお星様やお星様が動いているように見えます。地動説を唱えている方ですね。でも誰も信じてくれず、私はこの島に流されました。しかしそれでも地面は回っているのです。そして丸いのです。それでも地球は回るのはそんな感じですかね。頑張って研究してくださいませ。私は分かってますよ。地図の上から上と言ったら下に出てくることをね。ここは何かイベントあるのかな。どうだろう。よいしょ。おじいちゃんがおる。こんにちは。わしは預言者。そなたらがここに来るのをずっと待っておった。魔王の神殿はネクロゴントの山奥。やがてそなたらは火山の火口にガイアの剣を投げ入れ。さっきやったわ。自らの道を開くであろう。いや、そこの予言じゃなくてですね、そこに立ちはだかってくる人の弱点をですね、ちょっと教えていただきたくてですね。それはもうね、何回かやってるんですよね。もう平行世界のコサカルがね。おじいちゃん、敵さんの倒れる姿をできればその時に私が何をやってるかをね教えてくれないかね。これは迷った時にいろいろ聞きに来るおじいちゃんですね、きっとね。そこの情報をくれるんだったら、なんかそれの戦闘ヒントないんですかね。世間では陸の魔物ばかり有名ですが、海の魔物も面白いんですよ。マリンスライムはいつもプルプル震えている。シビレクラゲは仲間と共に暮らしている。マーマンは尻尾の尾ひれで素早く泳ぐ。来てくれてありがとう。ガニラスは向こうの家の近くでたまに休んでいます。不思議なもんです。コウさん、こんにちは。ウェルカム。来てくれてありがとう。ゆっくりしててね。今日もね、5時半リミットなのであともうちょっとなんだけど、ワイワイ。まあね、ネクロゴント火山のところのね、敵さんにねボコボコにされて、ちょっとレベルが足りないかレベルが足りないからね、いろいろ寄り道してきたら、なんかドラゴンに会いましたね。さすがドラゴンクエスト。喜んでる。あなたたまにこっちに致命的な攻撃してくるからね。シシンさんでした。強そうだね。これなんか意外といいとこまで行くんじゃない？モンスターバトルロードみたいなやつ。あいつ強いよね、きっとね。あなたは？せっかく来ていただいたのに売るものが何もありません。そうだ、私が昔聞いた噂をお売りしましょう。売るの？ガイアの剣はサイモンという男が持っていたそうです。お題いりませんよ。もうもらって放り込んできたわ、火山に。そしたら放り込もうとしたわだね。そしたらなんか敵さんが出てきて邪魔すんねん。うわー、ここ最初のとこだね。もう知ってる情報ばかり言ってくるこの村の人。なんでやねん。あいつの弱点とか教えてくれへんのか。
おじいちゃんにもう少し力があれば、あの予言おじいちゃんがもうちょっと先読みの力が強ければきっと教えてもらえるのに。わーん。まあでもこんな感じで周りのところでもしかしたらもうちょっとなんか教えてもらえるやもしれぬ。なんかこっちの端になんかあるな。これあれか、時間帯か。夜だったからあれか、こないだは竜だったのか。あ、そして池添マロンさん、こんにちは。ウェルカム。ゆっくりしてってね。いやー、今日はねドラクエ3のリマスター版をやっておりますが、ちょっと今戦ってるボスが強くて、いろいろ行ってないところをね、世界を船で練り歩いておりました。そしたらルザミに行ってなかったことが気がつきましてですね。まああとは世界地図で怪しいところもうちょっとね見ようかなと思うのですが、ここ忘れてたね。あと見てなさそうな、明らかに何かありそうで見てなさそうなの、ここ。あとはどこだろう。ここもあるよね。ここって行ったことあるのかな。でもここ来ないとここの城行けないから一応行ってんのかな。明らかになんか建物あるんやけどな。これってなんで奥行ってないんやろうな。なんか止めてもおかしくなさそうだけど、ここに印がつくかつかないかちょっと確認してみようかな。どこだこれ行ってないの。ロマリアとかじゃない。どこが、あ、ここだ。ダーマの上か。ダーマの上ってなんだ。確かにダーマ上は行ってないような気がしてる。ララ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 ラ。なんか書いてあるな。上なにこれ。ああ、ここがガルナの塔。え、なんだ。行ったことないな、確かに。そっか、ここでレベリングすればいいのかな。なんかコサカルちゃん死んでるな。あ、カメラが死んだんだなこれ。ちょっと待ってよ。一回閉じて再起動でいけるかな。よいしょ。たまに死ぬカメラ。生き返るかな。大丈夫かな。さあ再起動してみましたが、私は復活するのでしょうか。復活しました。よかった。よいしょよいしょ。上確かに行ってないな。明らかに弱いやろこの辺君たち。そしてメタルスライムがいる。あ、いいですね。ガルナの塔にいっぱいメタルスライムいるって言ってたよね。一匹倒したぐらいじゃ終わらへんか。なんでここ行かなかったんだろう。意外と行き忘れありますね。なんかこの辺やったらもしかしたらばいろいろ良いかもしれない。しかもみそぎちゃんレベル31おめでとう。なんか覚えるかな。覚えなかった。よし、じゃあちょっと塔を行くところまで。なんだこれ。なんか塔なんだろうけど、入れなかった。なんか塔にしてはなんか不思議な造形の塔だね。よし。行ったことなかったのかな。でも多分ルーラーしてないからやっぱ行ってなかったんだろうな。敵が強かったのかな。全力ですね。今と
なってはなんか全然いけそうな感じはする。入ったことなかったのかな。タタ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 。いや、やったことあるんですか。なんか謎の模様出てたけど、これなんか新要素みたいなこと言ってたやつか。気のせいか。これ違うな。なんだこれ。おじいちゃんおる。こんにちは。あ、これ瞑想の邪魔をするでない。え、そんなこと言われた覚えはあまりない。でもなんかパッと見今メタルスライムいないよね。ねおじいちゃんこんなところ行って大丈夫なんか。めっちゃ強いおじいちゃんかこの人。あんまり行った覚えはないけどな。あ、人いっぱいいるな。こんにちは。人生は悟りと救いを求める巡礼の旅。ガルナの塔へようこそ。え、ちょっと待って、いろんなところに人いるって感じかこれ。あんまりやった覚えがない。やった覚えがないけど、上の方に行ったら多分メタルスライムが切れる。ここでレベリングすればいいのかな。はい、よし、じゃあちょっとお時間なのでここでレベリングするかどうかはちょっと悩むところですが、今日はここまでにしておこうかなと思います。ではではエンディングいきましょう。いや、語れへんかったな。なんとかねストーリー進めれればいいなと思ったのですが、ちょっとだけ進みましたね。オルテガ父ちゃんのね、一緒のパーティーの人たち、一人ドワーフに会って、でもう一人名前忘れちゃったけれども剣士さんに会って、その剣士さんの剣パクったまではいいけど火山のところに投げ入れるかどうかね、ちょっとねわからないような状態でしたね。はい、明日これの続きやっていこうと思いますが、もしかしたら裏でちょっとレベリングだったり転職だったり準備しとくかもしれません。はいね、今日もお疲れ様です。もうありがとうありがとう。そしてコマさんも配信お疲れ様でした。 GG ナイファイハートありがとうございます。そしてお嬢様お疲れ様でした。ハートありがとうございます。そしてこのお時間内でねフォローくださいましたバチラコープさん、そしてサブスクくださいました錦星人さんかな。そしてレードくださいましたエクレルノティさん、そしてノティさんのところから来てくださったレーダーの皆様、そしてねお迎えいただきました皆様、本当にありがとうございました。またね今の平日の午後ですかね、今の時間帯またね続きやっていきますのでね、明日もそのままドラクエやろうと思っております。なのでねお時間ある場合はぜひぜひ遊びに来てくださいませ。裏で鬼のようにもしかしたら修行してるかもしれませんマロンさんもお疲れ様でした。ありがとうございます。そしてワンさんもお疲れ様でした。ありがとうありがとう。そしてうーちゃんさんもよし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 ありがとうありがとうございますではではレード先探していきましょう。どこ行こうかな。よいしょ、一回リロードして、いやあそこであんなに苦戦したかな。なんかあんまり覚えがないんだよね。いろいろ忘れてる小坂ある、いつも忘れてるからなんともあれでございますが、さてどうかな。どうしよう、どこ行こうかな。ではでは最近飛んでない方のところ、飛んでない方のとこ、飛んでる方のところでもどこ行こうかな。いやー、かまいたちのコラボやってる、いいなまだ見れないまだ見れない。やっぱりやってる人いた、やってる人がいたけど私は見れない、私は見れないのである。さて
さネタバレを踏まない前に、さてどこに行こうかしら。チラチラどうしようかなあ、お誕生日配信されてる。お誕生日のねお祝いしたい。ちょっと待った。見つけたぞ。どこ行った。なぜリロードしたのだ君。これは検索しよう。よいしょ。よいしょ。多分いけるはず。はい、お誕生日配信ということで24時間耐久配信をされております。今まだ9時間半かな。まだまだ先は長い。今はですねモンハンやってますね。モンハンやってるイエモンだよさんのところに、レイドして終わっていこうと思いますね。イエモンさん普段はね歌の練習をねずっとされていて、1日1曲課題でね、歌ってるとっても努力家な、配信始めた時はちょっと携帯からしか配信できなくてってね、本当にそれでもね頑張って配信されていたとてもね努力家な、イエモンさんでございます。レイドメッセージご用意してるのですが、今日はぜひぜひちょっと待ってね、一応レイドメッセージ打つんだけど、これをちょっと改造しようと思います。また来てくれたら嬉しいな。これをちょっと改造して、間に合うか。改造間に合うか。よいしょ。改造間に合うかな。間に合わないかもしれない。お誕生日おめでとうが打ちたい。お誕生日おめでとうございます。はいね、これでいけるかな。はい、ちょっと長いけどはいぜひぜひ、こちらのメッセージ使ってやっていただければ幸いでございます。ちょっと長かったかも。そしてマーシュロさんも水曜ありがとうございます。またね明日ね続きやりますのでね、残ってくれてありがとう。請求ソーソマーチでは、ラストまでありがとうございました。また次もことかとあっそもね、引き続き楽しい夜をお過ごしくださいませ。お時間ある方はぜひぜひお誕生日のイエモンさん応援に一緒に来てね。